皆さんこんにちは、堀川みくむチャンネルです。今日はですね、カタールからお送りさせていただいてます。新しい企画考えました。今日はですね、プロがプロのゴルフを解説するということで、スペシャルゲスト呼ばせていただいてます。じゃあお願いします。スペシャルゲスト、はい、来ました。もうまたみたいな。またってもうええやろ。俺も毎週あの練習ラウンド一緒にさせてもらってるんで、はい、海外来ても毎日朝から夜まで。ありがとうございます。ありがとうございます。晩飯も毎日いただいて、すいません。毎日あの練習ラウンドをした、まあ、ハーフのスコアとかでとか、このホールだけ勝負とかで夕飯をいつも、はい、ごちそうになってます。今日も負けたからね。試合の日はその日のスコアが悪かった方が飯をおごりって、はい、やらせてもらってます。ということで今日の企画、はい、聞きました今、うん、プロがプロのゴルフを解説しますということで、プレーするのは木下さんです。プロっていうのはもう基本的に全ショットイメージ通りの球を打ってるって多分思ってると思うんですよ、はいはいはい、でもアマチュアの方って、はい、まあ、プロっていうのはもう基本的に全ショットイメージ通りの球を打ってるって多分思ってると思うんですよ、はいはいはい、でもまあ全くそんなことないと思うんですよ。そうですね、まあ OB とかなるべくしないように、はい、まあ、50点ぐらいの球をぼちぼち打っていいショットもあればっていうのを、ちょっとあの僕が木下さんのゴルフをちょっと採点させてもらいます。あらららら、自己採点ではなく僕が採点します。なんか嫌やな。急に解説される俺のラウンド。だからあの打つ前はなるべくイメージをちょっと言ってください、はいはいはい、このホール、まあ、打ち出しをどこに打って、あのでまあドローボールで軽いドローとか、はいはい、やわめのドロー、はいはい、でちょっとマネージメントも含め、はい、でこのピンポジションちょっとあんまり奥良くないんでとか、奥よりか手前の方がいいんでこのクラブ持つとか、はい、まあ、そういったちょっと解説をありきの、はいはい、何ホール ?3 ホールだけ。じゃあ1ホール俺が逆にするよ。逆に俺がみくむのゴルフを解説する。じゃあ逆に分かりました。5番6番は木下さんのゴルフを解説させてもらって、はい、7番はじゃあ僕のゴルフを OK で、このカタールの5番6番7番って、はい、結構難しいんですよ。まず5番ホールが452ヤードのパー4で、6番ホールが488ヤードのパー4で、7番ホールが440ヤードのパー4だからもうね、結構タフな3ホール。長いね。はい、長いです、うん、なのでなかなかセカンドショットのクラブもちょっと長いクラブ使ったりすると思うんで、はいはい、難しいと思いますんで、じゃあ、はい、早速、はい、よろしくお願いします。お願いします。解説堀川です。452ヤードだと、うん、ちょっとティーショット刻むにも、うん、まあ、セカンドショットが苦しくなるから、そこの目も見る限りは3ウッドもありかなって思ってるけど、すごい、ね、けど距離があるので今日はドライバーで452ヤードで3ウッドの選択肢があることがすごいよね。だって普通アマチュアの方3ウッド打っちゃったらさ、もう届かないもん、ね、ドライバーでいこう。ドライバーですね、はい。まあ、狙いとしては左の日本木、はい、ヤシの木みたいな、はい、あの右の木を狙って、このヤシの木の 右の木を狙って、うん、右の木、はい、まあ、ちょっとドローめで、はい、いけたらいいなと思ってます。はい、じゃあ風はフォローですね。風はどうですか、フォロー、ジョン。はい、はい、OK、じゃあいいですか。ちなみにどっちかといったら右と左が嫌な方っていうのは、まあ右は嫌だね。これ見てもちょっと左見ると受けてるんで、この矢印がある通り、まあおそらくこの辺行っても大丈夫だと思います、はい、ただ右はこの辺多分砂漠、砂漠ですね、石とか、はい、マジでライがランダムなんで、まあ、まさに今週はね、まあ、林の中がこういうね、そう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 、はい、石とかいっぱいあるから、なんでまあ右より、はい、じゃあお願いします。はい、じゃあいきます。はい、大体イメージ聞きましたから、はい、さあプロはイメージ通りの球を打てるのか。さすがメジャーチャンピオンだよ。メジャー勝ってるだけあるわ。試合でやるよって、採点させていただくと、ドルルルルル100点100点完璧。いや僕これの動画のオチってプロでも大体まあ40点50点ぐらいのショットを積み重ねてスコアにするんですかと思ったら、はい、完璧なショットオチじゃん。やっぱり練習ラウンドと本番って見え方って違うもんなんですか。見え方も違うし、力の入り方ももちろん違うし、あ確かにね、そう、やっぱその本番でいかにアジャストできるかだから、お練習ラウンドと本番のその飛距離の差っていうのも多少ありますもんね、うん、やっぱり本番になるとちょっとアドレナリンが出て、だいたいドライバーでいうとどれくらい、まあ5ヤードは絶対的に飛ぶ、ね、あ5ヤードは絶対飛ぶ、はい、アイアンも5ヤード飛ばそうと思えば試合ですぐ飛ばす、はい、あそうなんですね、うん、すごい、そのコントロールが難しい試合で、ほう、
だ練習でいいのは、はい、まあ、本当当たり前でプロなんで、もちろんそういうことですね。そう、もうフラットやしアングルも一緒やし、はい、マットなんか、はい、ある程度いい当たりするから、まあ、滑ってくれて、そうそうそう、はい、練習場でまっすぐは当たり前、逆に練習場で散らばってると、はい、コース行くとまっすぐ行かないね行かないですね、はい、不安の不安になるよね。そうですか。はい、セカンドショット到着しました、はい、フェアウェイ左サイド完璧ですね。完璧でしたね。で、このマークがティーショットからだいたい296ヤードなので、うん、まあ、296ほぼ飛んでます。この建物ね、すごいね、やっぱりね、さすがアベンジャーズのね、あの舞台になったっていうだけ、ね、本当ですか先輩、これアベンジャーズの舞台になってます、ね、そうほんまに、まあ、ああいうな、あれ確かにアベンジャーズのちょっと盾みたいですし、うん、アイアンマンとか出てきそうやな。アイアンマン出てきそうですね。あのちょっとこうちょっと見えにくいけど真ん中が空いてるところとかね、うん、知らんけどな、建物が建物結構カタール独特で、はい、全然関係ないです4、トークは30点アップ4、誰が30点アップ4、ピンまで163ヤード、163ヤード、はい、風は右フォロー、若干ライはつま先下がりになってますね。そうですね、若干ドローを打っていきます、まあ、こうピンポジションはほとんどセンターですもんね。センターで風が若干右から真横なんで、まあ、9番アイアンで特にケアすることはなく、そうですね、まあやっぱり捕まり、風が右からなんで、はい、捕まりすぎたショットを打たない。そうすると風に乗って、はい、ピンの左にやっぱり着弾してしまうと、あ、かなりいきますからね、スピンでこうビヤーって転がっちゃうんで、確かに理想はワンピン右に落としてちょっと転がって、おー、ワンピン右に落として寄っていければ最高かな。自分でハードル上げちゃいましたよ。いやいや、いいよ、言うかな。うわあ、これね、いやでもね、まあほぼ完璧なんだよね、ほぼ完璧で、今ピン方向の約2ヤード左に落ちた。そうだね、まあ80点だね、85点、100点とはいかんけど、うん、ちょっとイメージよりかはね、まあまあ、さあグリーン上上がってきました。今ここの赤いのが花道で、ピン方向を見ると、まあやっぱりピンに対して目標が右サイドワンピンぐらいから狙ったんですけど、まあ、ピンに落ちてちょっと左に行ったんで、ここだね、この分捕まった分ちょっと飛んでますね、はい、なのでやっぱり捕まった分飛んでるから、クラブ選択はピタリと合ってると思います。クラブ選択、風の読み完璧だと思います。ありがとうございます、はい、3打目のパッティングが、まあ、4メーター弱、はい、4メーター弱のパッティング、まあ、ゴルフはもう最後ここやからな。そうなんですよね、ショットいくらつけても、確かに外したら一緒ですからね。この男自分でプレッシャーかけるねすごいねラインはほとんど曲がらないかなと思って、ほとんど曲がらない、下りのちょいすら、ちょいすらもう左カップ内ぐらい狙って、左カップ内狙いますね、はい、左カップ内に出てるかこれよくわかりますから、いきます。あら、ふっ、あ、これはこれは先輩、腕は確かでも予備はちょっと確かじゃなかったですね。30点、20点やな20点、厳しい。そうですね、ちょっとライン読めてないですね、読みがね、なんかこのバミューダとか、はい、ちょっと難しいよね。そうですね、確かに、あの傾斜に勝つ時あるんですよね、目が、うん、スライスって一切スライスしてへんやん。そうなんですよ、何してんねん自分でスライスって言ったんで僕に言わないでくださいこれはスライスやで、だからこれはスライスですよね、フックできたんで、まあパーパット、はい、ナイス、はい、ありがとうございます。まあちょっとこのパーパットをマークしなきゃいけないパットになったということで、まあこのホールはティーショットセカンドいいですけど、まあ70点ですね。ダメージがあるよね、この辺をマークして、はい、ちょっとこう緊張しながら、これ他のプレイヤーがいたら待ってなきゃいけないですからね。そうだからそれを4日間ってなるとやっぱきついから、はい、確かに外れてもタップインできるぐらいのタッチで打ちたいですね、はい、ですね、はい、はい、70点でした、はい、ナイスです、ナイスパーです、はい、次のホールいきます、はい、2番ホール488ヤードのミドルホール、しかも今行って帰ってきてのホールなんで風がアゲンストです。もう実質520ヤードぐらいの感覚だね。もうパー5やもん。パー5です、はい、うん、セカンドショットもかなり長いクラブになると思います。パー5ですね、はい、まあ、クラブはドライバーで、はいはい、イメージはどんな感じですか。まあ右のバンカーインが285やけど、はい、右のバンカーインが
285だけど285でもアゲンストなんで多分入らないですね。おそらくいかないですね。なんでまあ右のバンカーの左端からちょいドローで、右のバンカーの左端からドロー、はい、風が左からのアゲンストなんで、これドローボールには一番難しいあれじゃないですか。まあ一番苦手な風やね。ね、なんでまあちょっとこう大きめのドローで風に当てていこうかなと、はい、おお大きめのドローで、はい、はい、あーこれはですね、あフェアウェイ左サイドに抑えましたね。イメージとしては出玉はもうバンカーの左サイドギリギリ、うん、でそこから強めのドローだったんだけど思ったより風に当たらなかったですね。まあもうちょっと右に出したかった、うん、あそうなんですね、うん、まあなんででも、まあ、フェアウェイに収まったと思うんで、まあ、まあ、この風の時にあのミスが出やすいから、うん、あ左からね、まあ、まだまだです、ね、でもあの時は最悪風に勝っちゃっていいんですか。風に負けて右に行くよりかは捕まった方がまだ、うん、そう風に負けると出玉がやっぱり右のバンカーに出してるから結構右に行っちゃう、まあ、大変なことになりますね。だからまあ一番最悪なミスはこっち、うん、だからまあそれは一応避けれたんで、まあ70点ぐらい、60点自己採点厳しいんだよな。まああと風で言うと、はい、女子プロってあんまり風に影響されないです。あ確かに。なんででしょう。スピン量が少ないから。そうはいはいはい、で男子プロってやっぱりヘッドスピードが速くて、うん、スピン量がまあすごい多いんで。そうですね。ドライバーでだって男子って人によっては2500から3000ぐらいですもんね。そうですね。女子プロっていうのはだいたい1800、うん、そうですよね、とかですよね。ってなるとやっぱり風の影響は女子プロよりも下手したら倍ぐらい影響されるので、そうですよね、確かに風のある日は難しいですね。ぶつけるとかあの乗せるとか、はい、まあ、グリーンが硬ければ風にぶつけた方が球がちょっと死んだ球でポトンと落ちるしって、はい、そうですね、まあ、そういうなんか要素も一つ加わるんですよね、うんうん、はい、例えば予選ラウンドと決勝ラウンドって、はいはい、やっぱり攻め方って違うんですか。やっぱり予選ラウンドは若干セーフティーに、あーセーフティーになりますかね、はい、左のピンに対して、はい、まあ5ヤードぐらい右側とか。でもねこれピンポジによって違う。あそうなんですね。僕はドローなんで、はい、左ピンの時は意外と攻める。あ狙いやすいんだ、うん、右ピンの時はやっぱりちょっと一度、はい、グリーンの外に出して 回さないといけないちょっとリスクがあるから、あ、はい、右ピンの時はちょっとセーフティー、あそうなんですね、行く感じはあります、ね、あだからドローとフェーダーで、まあ、得意なピンとか絶対違いますよね。そうですね。やっぱり左ピンの方がグリーンのセンターに出せるんで、まあ、ミスしてもセンター、ね、センターね、で、はい、センターに落ちてちょっとドローで転がっていけばピンに近づいていくっていう、ね、そういうことか、はいはいはい、まあ、左ピンの方がイメージ。詳しい解説ありがとうございます。さあセカンド地点到着しました。しっかりヘアウェイの左サイドに残りましたね。セカンドショットがエッジ185、はい、ピンまで202、202ヤードパー5だね。202ヤードかつ左からのアゲンスト、まあ、ピン方向がだいたいここなんですよね。この6番の数字のところがピン方向があって、フェードだとねちょっとねこの木出だしがね気になるかなっていう感じなんですけど、ドローボールで行こうとしても右サイドがバンカーなんでちょっと難しいですね。どうやって攻めるんですか。まあ左風ってやっぱ難しいんで、はい、まあ5番アイアンで、5番アイアンピンとバンカーの、はい、まあバンカー寄りかな、バンカー寄りのラインに出して、はい、ちょっとドロー目で、ドロー目で最終着弾点はピンより左よりか右よりかどっちがいいんですか。まあ右だね。右側がいい、うん、ドロー目に打つんで、はい、で、まあ、ちょっと低い球であまり風に影響されないように、はい、ちょっと低めのボールで、わかりました、転がして、さあ手は離して、なんかさあさあさあこれはちょっと難しいんじゃないですか。今のは解説させてもらうとピンの右側のバンカー方向に出たんですけど、まあ、曲がりきらずにピンのバンカー方向に出て曲がりきらずに風に当たってバンカーに跳ね返されました。グリーンのカラーかラフぐらいに落ちたんですけど、もう論外、論外、論外、そこまで厳しい。でもプロはイメージ通りの100点のショットは確かに打ってないけどもスコアをまとめるプロですからね。
そうですね。僕たちは、まあ、スコアをまとめるプロですから先輩、うん、まあ100点のショットって、はい、正直18ホールで3回、4回ぐらい。ああそうですよね、うん、行ってはいけないところだけは行かないように。そうですね。で今の右のバンカーも行ってはいけないところではないんで、うん、寄らないところに行かないようにしっかり罠を避けながらそうですね。あとはそこからのリカバリー。そうですね、はい、まあここは OB ないけど、はい、まあ日本は OB あるけど、はい、OB ある方向にはもう絶対行かない。そうですよね。さあグリーン面やってまいりました。このグリーンが少し左から右に傾いてるんで、右からのアプローチバンカーとかは受けてるバンカーショットになるんで、まあ寄りやすいです。さあピンまではだいたい30ヤードぐらいですか。そうですね、30ヤード弱。ちなみにプロだったらこのバンカーショットこの距離でだいたい何回に1回ぐらいちゃんと寄せワン取れるんですか。まあ2メーターぐらい。2メーターぐらいにはだいたい寄せれるかなって感じ。まあ10回、それでも10回打って半分あったらいいんじゃない。うんですよね、うん、30ヤードのバンカーって僕の中でワンピンに寄ったら OK かなって。全然そうよね。もうピタッとタップインパーはなかなかない。20回に1回あったらいいんじゃないかな、ね、そうですよね、うん、そこもやっぱ簡単じゃないんで、はい、まあちょっとフックライン、はい、まあ、グリーンは受けてるんで比較的まだ優しい。そうですね、バンカーショットなんで、まあ2メーター以内に寄せてパー取りたいです。2メーター以内に寄るかホームランしないかな。うまいわ。あ、走ったね。ちょっと音は良かったんだけどスピン入ってるかと思ったら下が意外と硬い。あ、ちょっとグリーンも硬い。言い訳しましたので。いや、ピンチマイナス10点ね。今のバンカーショット20点です。3言うなマイナス10ポイントのあの減点ポイントがありました。まあ、488ヤードアゲンストなんで、まあ、ミドルホールとしてはまあ難しい。おそらくツアーやったら平均が 4.4 か5ぐらいになりますね。苦しい。だ2人に1人はボギー打つような感じ。ただボギーはボギーでも先輩ちゃんとタップインボギーにするかしないかも大事なんで、まあ、こういうのが入ればね、まあ、そうですね、流れが一気に良くなるよね。ああ、さあスライスライン。うわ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 。まあ OK ですね、はい、かすりもしてない。残念先輩。いや痛い。このホールティーショットはまあ60点ぐらい。まあちょっとこのホールは40点ぐらいです。そうですね、はい、いや70点40点。まあメジャーチャンピオンでもねこんな思った通りにね球をね100点100点といかないわけですから。ゴルフ難しいよ。もう仕方ないな。最終ホール行かせていただきます先輩出汁に使っちゃってるけど大丈夫かな怒られないかな最終ホール頑張りますイメージ通りでパンパンパンでも3打で終わっちゃいますよ。はい、やります。